はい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 。今年獲得したドラフトの選手が一体どのように成長し、どのように育成をしていけばいいのか、さらにどんな選手を理想とするのか、どういう選手を目指していくべきなのかというところについて、僕なりの視点で今日お話しさせていただこうかなというふうに思っております。てな感じで始まりました、小山翔平ベースボールチャンネルです。今日も最後まで見ていてください、よろしくお願いします。はい、今日はですね、ドラフトの支配下の選手5名いますけども、まあそれらの選手が一体どのように成長していったらいいのか、どのような選手を目指していくべきなのかというところをお話しさせていただこうかなというふうに思っております。はい、まずお話しする前にですね、少し、まあ、前提条件じゃないですけども、分かっておいた方がいいことをね、お話しさせていただこうかなというふうに思ってます。まあ皆さん、会社で働いてたりとかですね、まあ自営業をされてたりとか、まあいろいろ仕事をされてると思うんですけども、プロ野球もですね、仕事という意味では一緒でですね、やはり自分がやりたいこと、まあ野球の場合で言うと、自分はこういう選手になりたいよっていうのがありますよね、仕事でもね、こういうのやりたいなっていうのはあると思います。で、ただ一方で相手が求めることっていうのもあると思ってます。で、特にキャリアの最初のうちというのはですね、自分のやりたいことと相手が求めること、例えば上司であったりとかお客さんであったりとか求めることありますよね。少しまあいろんな考え方はあるんですけども、特にキャリアの最初なんかはですね、まだ自分に実績がなかったりとか信頼がなかったりとかする場合があるので、どちらかというと相手が求めてることであったりとか、まあこの場合野球で言うとですね、チームが求めてること、首脳陣が求めてることを少し優先してあげた方が、結果的に、軌道に乗りやすいというかね、軌道に乗って自分のね、信頼であったりとか実績がちょっと積み重なってこれればですね、自分がやりたいようにやれるかなと思うんですけども、はい、最初のキャリアの最初のうちはですね、相手が求めること、まあ野球で言ったらその首脳陣、例えば安倍さんが求めることを、全力で打ち込んでいった方が、結果的に最終的に自分がなりたい選手であったりとかやりたいことっていうのは実現しやすいのかなって僕は今思ってますんで、そういった意味でも、まあ、今日ね、5選手、試合下の5選手の、今後どうしていくべきか、どういう育成をしていくべきかっていうところをお話していきますが、少し、まあ、本人のね、気持ちはあるかもしれないですけども、求められることに、初めは徹するっていうことは、結構そのプロ野球界においても大事なことなんじゃないかなっていうふうに、今、野球をやめてね、戦力外になってから、すごく感じるところはありますと。はい、まあその前提の上でですね、少し、ドラフト1位のね、石塚選手からちょっと見ていきたいなというふうに思ってます。はい、まず石塚雄星選手、まあ内野手の選手でね、花咲徳栄高校から来ました。非常にいい選手だと思います。まあそのジャパンでもね、4番ショートなんかも務めてましたし、非常にまあその世代のというかね、この年代のまあ一番いい野手じゃないかなって僕は思うんですね。その中でどういう選手を目指していくべきなのかというところですけども、まあ今、いろんな情報ではですね、まあ坂本二世になりうるんじゃないかとかね、坂本隼人がね、生きた教材になるんじゃないかっていうような声、たくさんありますけども、僕はどちらかというと、タイプ的に、まあ似てるっちゃ似てるんだけども、まあ高卒というところもそうですし、バッティングもいいというところ、まあショートも守ってるというところも含めて、まあ似てるっちゃ似てるんだけども、僕は坂本選手よりも、まあ DeNA ベイスターズにいる牧選手とかの方がね、似てるんじゃないかなって思うんですね。というのも、まあ坂本選手っていうのはですね、非常にまあ足も速くて、守備もすごく守備範囲が広くて、っていうのが持ち味、まあ打撃もね素晴らしいっていうところで、まあ巨人に入ってきたわけですけども、どちらかというとまあ中距離打者みたいな感じですよね。まあ率を残して首位打者も取れるよっ
守備もうまいよ、守備範囲も広いよっていうね、まあ、オールラウンダーというかね、うん、っていうような、まあ、まあ、素晴らしい選手だと思います。で、この石塚選手も素晴らしい選手であることには間違いないんですけども、まあ、やはり、どちらかというと、バットマンというかね、打の方が、秀でてるのかなと思います。まあ、別に守備が悪いとか、言ってるわけじゃなくて、坂本選手の、まあ、厚生学院から入ってきましたよね。時と比べると、やはり坂本選手の方が、守備であったりとか、そういったところを含めたら上なんじゃないかなと思うので、牧選手を目指してほしいと思うんですね。別に牧選手が守備が下手とかって言ってるわけではないですけども、どちらかというと牧選手も、まあ、守備の選手かって言われるとそうではなくて、打撃の選手ですよね。どちらかというと。まあ、セカンド守ってますけども、まあ、そういう選手を目指していってほしい。うん。まあ、ショートは、まあ、門脇選手であったりとか、まあ、新しく入った浦田選手であったりとか、まあ、泉選手とか、まあ、いろいろいると思うので、そこは、まあ、ショートというポジションは、その、人たちにね、任せて、どちらかというと、石塚選手は、まあ、サードであったりとか、まあ、もしくは、セカンド。まあ、このあたりを、守れるようにして、どちらかというと、石塚選手の打撃というところを伸ばしていってほしいな、というふうに僕は思ってるんですね。まあ、巨人の、ね、首脳陣たちがどういうふうに思ってるかはわからないですけども、僕はどちらかというと、打撃型の選手を目指していく。まあ、守備もね、もちろん、練習は、していかなければいけないですし、やっぱり守備力はね、セリーグなんで特に大事になってくるとは思うんですが、やはり彼の一番の長所っていうところは、バッティングかなというふうに思いますし、今の現段階で、現段階でですね、まあ大学生の選手と比べても遜色ないというかね、もう、まあ18歳ではあるんだけども、大学3年生、4年生ぐらいのね、ドラフト候補の選手と引けを取らないっていうようなね、打撃もしてますから、そういったところで、うん、打撃をしっかり伸ばしていく。うん、まあ、中距離から長距離を打てるようなバッター。まあ、岡本選手みたいに、ね、なってくれたらね、一番、最高なんですけども、まあ、そういった選手ですね、なかなか長距離打てるっていう選手もいないですから、ジャイアンツね。そういったところを目指して、育成をしていってほしいなっていうふうに、僕はね、思っております。はい。じゃあ次いきます。ドラフト2位の浦田俊介選手ですね。内野手の選手です。はい。九州産業大学から、やってきました。171センチ、67キロ、右投げ左打ちの選手でございますと。はい。まあ、その、今聞いたところの感じで言うとね、あ、小さいなって思われた方いらっしゃると思います。はい。ただですね、この選手の、まあ、野球センスっていうのはですね、僕は、前の動画でも言ったかもしれないですけども、今年の宗山選手、すごく注目を集めた、ショートの選手、いましたよね。僕はその選手よりも、野球センスというところで言ったら、この浦田選手の方が上なんじゃないかなって思ってるんですね。それぐらいの野球センスをしてると思います。で、まあ野球センスって、まあどんなところに現れるのって、まあ疑問に追われてる方いらっしゃると思うんですけども、特にやっぱり、まあ打撃というところもね、結構現れやすいところはあるんですが、やはり走塁であったりとか守備っていうところに対して、非常にね、野球センスっていうのはね、出やすいんですね。特に走塁なんかは、非常に、一瞬の判断も求められますし、そういったところも野球センス問われますと。で、守備に関してはね、やはり、まあ、いろんな状況判断もありますし、まあ、グラブさばきであったりとか、身のこなしであったりとかっていうのを見てると、あ、野球センスを感じるなっていうのはね、よくわかるんですね。特にこの守備と走塁っていうところを見てると、野球センスっていうのはすごく現れやすいところではあるんですが、まあ、いろんな動画を見させていただきましたし、いろんな情報源も、リサーチしましたけども、この選手はね、本当に面白いねって、僕がすごく好きなタイプというかね、阿部監督もすごく好きなタイプなんじゃないかなと思います。まあ、今ではですね、まあ、ドジャースの試合とかね、うん、いろいろ、まあ、見てますとですね、まあ、ホームランで決着がついたりとか、まあ、そういったことって、まあ、近代の野球において結構多いと思うんですけども、まあ、この、阿部監督の野球というのは、ちょっと、まあ、逆行してるというまでは言わないですけども、少し、この、どうやって1点を取るのか。うん。ノーヒットでどうやって1点取るとかね。相手が嫌がる野球って何なのっていうところを結構こう、突き詰めてる感じはあるので、そういった監督のもとではですね、非常にこの浦田選手っていうのは生きてくるんじゃないかなって思います。まあ、守備もそうですし、まあ、バッティングというところも、まあ、長打は正直あんまりないのかなっていうふうには思いますけども、
実際阪神の1番バッターなんかは、近本選手打ったりしてますけども、まあ実際ホームランもねそこまで、多くはないですけども、あれだけね球界を代表するようなね選手になってるっていうのがありますんで、僕は内野版の近本選手を目指してもらいたいなと思いますし、まあこの浦田選手はですね1番に入ったらですね非常に面白いかなと思いますし、まあそのこの間の動画のコメント欄ではですね、今シーズン佐々木選手で1番失敗したから、まあ1番浦田はないやろっていうようなね意見もありました。確かに、そういう意見もね、ごもっともだと思いますし、わかるんですけども、やはり巨人は高齢化してるっていうのがありますから、新しい力をどんどん試していくというかね、どんどんこう開花させていかなければ、まあ衰退していく一方なんでね、そういった意味でも、まあ佐々木選手でちょっとまあこけたっていうのはあるんだけども、まあそれでも起用をし続ける価値っていうのはね、僕はあるんじゃないかなと思って、まあ門脇選手と浦田選手のまあ一騎打ちじゃないですけど、まあ伊豆内選手がまあその他にもいますけども、僕はその二人の一騎打ちになるんじゃないかなと思いますし、僕は浦田選手がショートのレギュラーを掴んでる可能性っていうのも本当にあるんじゃないかなって、うん、それぐらいの本当に、ポテンシャルを秘めた、まあ門脇選手も素晴らしい選手なんですけども。やはりね、この浦田選手っていうのはちょっとね、はっきり言って抜けてるかなって、よくドラフト2で取れたなっていうぐらいのレベルの選手かなって思うので、そこは、皆さんもね、ちょっと覚えておいてもらえればね、嬉しいなと思っております。はい、じゃあ次3人目いきます。はい、3人目ですね、ドラフト3人目はですね、荒牧優選手でございます。はい、内野手、まあ、この選手も内野手というところでね、まあ、上武大学から来ました。はい、184センチ、93キロ、右投げ左打ちの選手でございます。はい、まあ、この選手はですね、まあ、その、まあ、石塚選手だったりとか、浦田選手と比べると、まあ、その、守備というところにおいては、ちょっと劣るかもしれないですけども、まあ、彼の長所っていうのは、まあ、打撃力、まあ、長打力っていうところにあると思います。まあ、レベルがちょっと低いって言われてるかもしれないですけども、まあ、大学のリーグでもですね、非常に圧倒的な数字を残し続けた選手があるので、非常に、期待感はあるのかなと思います。で、特になんかドラフトの裏話なんかを聞いてると、まあ、阿部監督が内野がついてもこの荒牧を獲得してほしいっていう風なに、スカウト陣の方に、言ってたよっていう風にね、情報がね、あったので、それぐらいね、安倍監督がまあ惚れ込んだというか、取りたいと思った選手なんじゃないかなと思います。まあ、安倍監督の性格的に、まあ、先ほど言ったように、浦田選手であったりとかっていう選手も好きなんだけども、やはり、それだけ、では、チームは勝てないというかね、難しいっていうのもありますし、まあ、本人もね、まあ、キャッチャーであんだけホームランを打った人ですから、そういう豪快な打撃っていうのも、まあ、好きだと思うんですね。その中で、まあ、秋広選手なんかに、まあ、こうね、まあ、長打を打てるような選手になってくれっていうふうなね、ことを言ってますけども、やはり、この荒牧選手っていうところが、まあそれに似た感じというかね、まあそういう長距離を打てる打者として、期待されて指名されたんじゃないかなと思います。まあ理想系の選手で言えばですね、ちょっとこれは高いかもしれないですけども、村上選手なんかね、まあちょっと似たようなタイプかなと思います。まあその体も含めて、まあ守備位置も含めて、まあ理想言ったら、まああんだけ打ってくれたら、もう本当にもう万々歳というか、もう本当にスーパー嬉しいんですけども、やはりあのクラスをね、目指してね、頑張ってもらいたいなというふうに思いますし、まあ体格的に言っても別に遜色ないと思うので、村上選手と。だからそれぐらいの、バッターを目指してほしいなと思います。まあ守備で言ったら、まあ大学でもまあセカンドを守ったりとかした時もありましたけども、まあ巨人に入ってセカンドで、守るってことは僕はないんじゃないかなと思ってます。申し訳ないですけども、ないんじゃないかなと思ってます。まあ、守るとしたら、まあ、ファーストであったりとか、まあ、サードとか、まあ、そのあたりになってくると思うので、まあ、まあ、正直どれだけ打てるかだと思うんです。うん。だから、結局、巨人に入って、そういうふうにね、長距離打者だよっていうふうに言われてね、入ってきて、まあ、やはり一軍の壁であったりとか、まあ、プレッシャーであったりとか、いろいろ感じて、バッティングがちっちゃくなってる選手って、今までたくさん見てきたんですね。だからこの荒牧選手には、まあ、多少荒いかもしれないですけども、その本人がね、長打力っていうところを評価して入ってきたので、まあ、まあ、それはね、対応していかなければいけないんですけども、一軍のすごいいいピッチャーにね、対応していかないといけないんですけども、やはり、本人の一番のストロングポイントは、この長打力っていうところを、失ってほしくないな、
ていうかね、ちっちゃくなってほしくないなっていうところがあるので、そこはね、首脳陣も、分かってほしいというか、うん。まあ、結果は大事なんだけども、まあ、そんなね、大卒の選手なんで待てないんですけど、だけども、彼のね、長所を活かしてほしいなというかね、うん。まあ、多少三振することもあるでしょう。まあ、いろいろ、失敗することもあると思うんですけども、そこをね、少し目をつぶるじゃないですけども、小さくなってね、彼の長所が失うぐらいだったら、まあ、失敗してる方がいいのかなっていうふうなところはあるので、そこはね、本人も分かってね、やってもらいたいなというふうに思っております。はい、じゃあ次行きます。4位の石田柔座選手ですね。はい、ここのピッチャー、ここはピッチャーになりますと。野手と言って、ピッチャーとなりますと。はい。で、北星学園附属高校から来ました。192センチ、87キロの右投げ右打ちの選手でございます。まあ、ピッチャーをね、高卒で獲得するというのは、白木選手かな、うん、とか、あのあたりだと思うんですね、支配下で。石田選手とか、あのドラフト以来だと思うんです。だから、ここ最近ではですね、まあ、育成選手では結構投手を取ることが多かったんですけども、支配下で、投手で、高卒でっていうのはね、なかなかなかったので、それぐらい評価が高かった選手なんじゃないかなと思います。まあ、ドラフトの、指名された時の、スカウトの方のコメントなんかも聞いてると、まあ、非常に素材型だよと。うん。まあ、今、細くて、まあ、華奢ではあるんだけども、まあ、それだけ、その状態で、これだけのパフォーマンスを出せてると。だから、うまく、育成をすることができれば、大化けする可能性ありますよと。数年後、ローテーション、守ってもらいたいよっていうようなね、コメントありました。で、僕も動画、いろいろ見させていただきましたし、いろんな情報を、リサーチさせていただきましたけども、まあ、その通りだと思います。はい、特に、フォームのバランスが良くてですね、非常にこう、まあ、長身ではあるんですけども、すごくまとまってるな、動きがまとまってるなっていうところはありますと。で、まあ、ただ、先ほども言いましたように、ちょっと華奢でやったりとか、まあ、まあ、これからね、体作りをしていければ、十分にね、まあ、大きくしたりとか、馬力というかね、力を出せるようなね、フォームでやったりとか、体にね、出来上がっていけると思うので、そこはね、あんまりスカウト陣の方も、まあ、心配してないんじゃないかなと思います。で、まあ、理想を言えばですね、理想、まあ、ちょっとこれずれてるかもしれないですけども、ライオンズの高橋光成投手みたいな、まあ、身長もありますし、まあ、高卒から入ってきたっていうのもありますし、まあ、まあ、体が大きい。まあ、高橋光成選手もね、非常に、まあ、はじめ、華奢というか、細かったと思うんですけども、今ではね、しっかりした体を持ってますから、そういったところをね、目指していってほしいなっていうふうに思います。まあ、理想を言えば、まあ、3年後から4年後あたりに、ローテーションに加わってこれるようなピッチャーになってなってるとしたらですね、非常に、まあ、このドラフトというかね、石田選手、まあ、成功かなっていうふうに思うので、まあ、この選手はまあ1年2年でっていうところではないです。正直ないと思いますけども、まあ、じっくりというか、まあ、じっくりやるというか、まあ、本人はね、焦るとは思うんですけども、まあ、その、客観的に見たらね、しっかり、土台をしっかり作って、怪我ないようにいっぱい食べて、リカバリーもしてっていうところを毎日繰り返してもらってね、うん。3年後、4年後、ローテーションに入ってこれるようなピッチャーになってもらいたいなというふうに思っております。はい、じゃあ最後いきます。最後5位。宮原俊介投手ですね。この、選手も投手でございますと。はい、東海大学静岡キャンパスから来ました。174センチ、85キロのピッチャーでございます。はい。まあ、一言で言うたら、馬力型というかね、うん、結構この、身長とかはちっちゃいんですけど、結構この、後ろがテイクバックちょっとちっちゃくて、バッターからしたら、出どころが見にくいというかね、ボールがいきなり出てくるような錯覚があるんじゃないかなと思います。で、彼のフォームであったりとか、まあ彼の投球、スタイルをね、見てましたけども、結構ね、やはり、タフネスというか、うん、僕はリリーフで、うん、非常に、活躍する可能性を秘めてるんじゃないかなと思います。特にやっぱりこう、テイクバックがちっちゃいピッチャーとかって、怪我をしにくいっていうようなね、ところもありますから、非常にそういった意味でも、リリーフ適性っていうのはあるんじゃないかなと思います。まあ理想の選手、まあ少しね、ちょっとまあ身長とかは違うんですけども、僕は、今コーチでいらっしゃる山口哲也投手みたいなね、まあ左で、うん、まあ球速タイムちょっと早めですよね。得意なのがカットボールなんで、山口投手もですね、山口コーチも、
どっちかっていうとカーブであったりとか、あ、カーブじゃない、スライダーであったりとか、あ、そういうボールを得意にしてたところはあるので、まあ、ちょっと体のところはね、ちょっと大きさは違いますけども、まあ、ああいうね、タフネスというか、ああ、1年間にまあ40試合、50試合投げれるようなね、怪我をしないような、ああいうピッチャーになりうる可能性はあるんじゃないかなと思ってますし、まあ少し、巨人のピッチャー陣というのは層が厚いっていうところがあるので、まあこの宮原投手がですね、1年目からどのぐらい食い込めていけるかっていうところは、非常にこの彼の野球人生においてすごく大事なところではあるんですけども、うん、まあそれぐらいの入り込めるような選手の可能性は非常にあるのかなと思いますし、まあ左というところで今こうね中川さんがちょっとこうあまり良くなかったりとか、まあ高梨投手とかいますけどもね、大江投手なんかもねちょっとこうどうなのかなっていうところもあったりとかするので、そういった意味で身長はねあまり高くないんですけども、150キロオーバーかな、150キロ、153キロかなんかがマックスですし、非常にこう力強い投球も持ち味だと思うので、面白い投手なんじゃないかなーって思うので、これ非常にこの選手を、まあ、5位で獲得できたっていうのは、今年のドラフトで僕だいぶいいんじゃないかなーっていうふうに思いました。はい、そんな感じで今日ね、5名のこの支配下の選手を、まあ、どういった感じで育てていくのか、うん、どういった形で育成していくべきなのかというところをお話ししていきました。まあ、やはり、まあ、先ほど冒頭とかにも言いましたけども、まあ、求められることをやっていくっていうのは非常にキャリアの最初は大事なのかなと思いますし、まあ、実際、まあ、育成とか、まあ、いろいろね、コーチがとか、監督がとか、いろいろありますけども、結局やるのは本人だっていうところはありますから、どれだけね、まあ、プロで成功するのかっていうのは、まあ、実力ももちろん大事なんですけども、自分を律することができるか、まあ、今の大谷翔平選手なんかを見ててもそうだと思うんですが、まあ、野球の実力はもちろんなんですけども、どんだけ自分をね、律して、野球に没頭できるか、野球に捧げられるかっていうところも非常に成功する上で、大切な要因かなというふうに思いますので、そこをね、彼ら、まあ、初めのうちはね、気持ちがフレッシュなんでできるかなと思うんですけども、1年2年3年経ってきたらその初心を忘れてしまうことがね、まあ誰にでも少しはあるのかなというふうに思うので、そこをね、忘れずにね、頑張ってもらいたいなというふうに、まあ誰が言ってんねんって話ですけども思います。はい、そんな感じでね、今日は終わっとこうと思います。いつもありがとうございます。これからどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日はありがとうございます。じゃあね、バイバイ。